いやこういう状態ですね。この規模は初めて見ました。香りがいい、まあ、でも実際今入ってるのは本当に数本しかないですけれど、これがまあもろみですね。香りがすごくいいですね。落ちないでくださいね、はい、助けませんね、1年後に出汁が取れてますんで、まあ、この辺でもう2年ものになってますけどね、これが一番正しいかな。ですのでちょっと色の感じが違いますよね。これをまあ絞って出すっていうことですね。でもこれから醤油屋さんってそういうところの方が長続きできるかもしれないです。うちの会社もまあそれなりに大きくはやってたんですけれど、やはり大手さんに押されてますので、そういった時に中規模っていうのが一番弱い。いっそ本当に OK3 本とか小さくして特徴あるものを作っていくっていう醤油屋さんはまたこれからしっかりと根差し強くなるっていうんですかね。そうですね、この蔵自体はもう大正ぐらいじゃないかって言われてます。大正、うん、ですから地域の醤油屋さんが集まった時にここの醤油屋さんが、まあ、大きくあったっていうことですね。まあ、もちろん増設はしてるようですけれど、あ、じゃあもう100年100年近いですね。汚れって言われりゃ汚れなんですけど、酵母なんですよね。蔵の中の特徴はその蔵が持っている、まあ、蔵付きとか蔵炭ってよく醸造屋さんは言うんですけれど、その蔵の中にそこの家のオリジナルの菌があるんですよね。ですから長年のものが全部ここにあるから、これがまた新しく仕込んだ時に空気中にあるものが中に入って、そうするとそこの蔵の特徴が出てくるっていう。醸造って本当は醸すって書くから、うん、製造ではなくて醸してできるっていうのは、こういう微生物の働きがあってこその醸しだと思うんですよね。もちろん麹を使って発酵するからそれも醸しですけれど、プラスアルファが欲しいので、やはり、うん、味方によりは古臭いけれど、うん、味方により味があるという言い方もできるのかなと思いますよね。うちの逆に設備では1年は最低1年は寝かさないとダメだから、これこのまま瓶に詰めればそれはほこり入ってしまうかもしれないけれど、絞って最後火入れっていう殺菌加熱殺菌して、その後瓶詰める前にフィルターでろ過してますから、ゴミとか入るわけがないんですよね。あくまでも醸造屋でありたいっていうのは思いますね。醸し